てるね。曲がってこないかな。みんなメス？あ、草食べてる。美味しいのかな。ああ、びっくりした。ほんとそこから10人いるね。うん。ただもう腹は減ってるけど、まあもっと他にね行きたいとこもあるしね。しかしお盆なのに気温が18度とは。しかも夕方の段階で18度だからね。これじゃあ夜になったらどうなることやら。また雪降んじゃねえの。さすがに降らなんか。ゴールデンウィークびっくりしたわね。なんか出ないかな。追いかけっか。無灯火だ。え？ぶつかったよね。気のせいじゃないよね。ぶつかった。